私の名前は美代子。現在40歳の専業主婦で、つい数ヶ月前に生まれた娘、それから同い年の夫と3人暮らしだ。私と夫は実はお互いバツイチ。私の方は前の夫が男性不妊という事実がこじれて、結婚後1年で破綻して離婚。夫は前妻との間で何やら金銭トラブルがあったらしく、子供はいなかったが、結婚3年目で離婚したらしい。そして私たちが出会ったのが38歳の時で、そこからお付き合いを開始し、私の妊娠がわかると同時に再婚。そして40歳で第一子を出産したのだが、出産はゴールではなく全ての始まりだった。結婚する前まで私は近所の弁当屋で働いていたものの、妊活に専念するため退職。やはり初産が高齢出産となるだけあって、気持ち的にもいろいろ焦っていたから。そして運よく娘を授かり、無事出産することができたのだが、このあたりから夫の態度が急変。突然私に冷たくなったのだ。私たちはお互い干渉し合うのが好きではない。だから寝室は夫婦で別だし、家にいるからといって四六時中時間を共有することもほとんどない。それがお互いの価値観を尊重し合った結果だから、ここに文句はないのだ。ただ最初のうちは個別の時間をゲームや漫画などで潰していた夫が、最近はよく外出するようになった。私はというと、慣れない育児と家事をこなしているため、正直自分の時間はほとんどない。生まれた当初の娘は3時間に1回は授乳をしなければならなかったし、数ヶ月経った今は夜泣きも始まって、正直睡眠時間がないと言っても過言ではない。だから夫に外出する暇があるなら少しでも育児に参加してほしいと言った。しかし夫はとんでもないことを口にする。お前が一人時間欲しいって言うから、俺はあえて外出してやってるんだよ。そもそも最初からお互いあまり干渉し合わずに生活するって約束だろ。だから俺が俺の時間をどう有効活用しようが俺の勝手だ。まさかそんなことを言われるとは思いもしなかった。好きなことに時間を割くのは勝手だが、父親である以上、最低限育児くらいは参加してほしい。自分の時間が取れないからといってひがみを言っているわけではなく、同じ親としてお願いをしているだけ。それなのに、夫は娘が生まれてからも父親の自覚がなく、家事育児はすべて私に丸投げだ。そう、親になったのは私だけのようだった。それからというもの、私は夫に頼らず家事育児をこなすように。世間では、専業主婦なんだから家事育児をして当然という意見と、専業主婦でも辛いことは辛いという意見が二極化し対立している。私はどちらかというと、家事育児をして当然という意見に賛同。だって働いていないのだから、そのくらいはするべきだと思うから。だが、それは夫が何もしなくてもいいというわけではない。子供の手のかかり度は年齢や性格にもよるだろう。特にうちの子は夜泣きがひどく、4時間くらいぶっ通しで泣いていることもある。そんな中、家事もしないし、育児も参加しないゆえ、自分のことすらちゃんとできない夫の面倒まで見ないといけない。だから私が言いたいのは、せめて夫は自分のことくらい自分でして、自分の子供とは最低限の関わりくらい持ってほしい。ただそれだけだった。それだけだったのに、夫には伝わらない。俺が散らかそうが、そこら辺で服を脱ごうが関係ないだろ。それに、育児は母親がした方がいいに決まってる。文句があるなら、俺以上に稼いでから言え。お前は最近、わがままの度が過ぎているんだよ。そう冷たく言い放ち、夫はいつものように夜の繁華街に消えていく。こうして毎日毎日、私は極限を迎えた精神状態のまま、0歳の娘と向き合っているのだ。専業主婦だから家事育児をするのは当たり前だけど、こうやって一人一人状況が違う。そして夫には父親として少しでもいいから育児に参加してほしい。それすらわがままだと一番味方でいてほしい夫に言い捨てられた私は、ただただ虚しい気持ちでいっぱいになった。そんなある日、私は夫のカード利用明細を見てぎょっとした。なんと毎月の請求額が50万近く。夫の月収は手取りで30万ちょっと。それなのになぜこんな高額請求が来ているのか。私はすぐ夫が週末出かけている繁華街で豪遊しているのではないかと推測した。
そしておそらくお金の出所は共有口座。最近娘が昼寝をよくしてくれるようになったため、寝ている隙にネットから口座情報を参照する。すると予想通り、口座の残高が減っていた。確か最後に見た時に200万くらいは入っていたのに、今はたったの数千円。すぐキャバクラやそれに準じた何かに使っているのではないかと私は考える。あくまでも女の勘だが、浮気の可能性も捨てきれない。もう我慢の限界なんてとっくに超えていた私は、すぐさま夫の調査をすることにした。幸い私には結婚前の貯金がたくさんあるため、そこから費用を捻出し探偵を雇った。夫は0歳の娘を常に相手しないといけない私は身動きが取れないと思い込んでいる。そのためまさか自分が調べられているだなんて微塵にも思っていないだろう。だからかあっさり尻尾をつかんだ。奥さん、旦那さんはパパ活をしている女子大生と頻繁に会っており、もちろん肉体関係もありますし、相手は既婚者と知っているのも確認済みです。これがその証拠写真と報告書です。探偵から見せられた写真と報告書に目を通し、私はがっくりと肩を落とす。頭の中では夫が私を裏切っていると分かっていた反面、何かの間違いであってほしいと願っていた部分もあった。だが、こうして現実を突きつけられると、そんな願いも木っ端みじんに。私は探偵にお礼を言って、すぐさま弁護士にこのことを相談。そして親にも事情を話し、ついに決断の時を迎えた。ちょっと話があるんだけど。夫が帰宅するなり、私はお帰りの一言もかけずそう言う。すると夫はキョロキョロとあたりを見回し、娘を探し出した。おそらくいつも私が抱っこしながら料理を作っているのに、その娘がいないから不思議がっているのだろう。娘はファミリーサポートを利用して預けているわ。だから今日は心置きなく話し合いをしましょう。そう言って、夫がパパ活女子と会っている時の写真を見せると、一気に表情が曇った。その隙を逃さず、私は畳みかけるようにして問いただす。この子に毎月いくら払っているのかしらね。会うのに3万、食事代を出してあげるのは当たり前で、交通費は1万。それからホテルに行くときはプラス5万で、もちろんホテル代もあなた持ち。時には高級品も買ってあげてるみたいね。ここまで言えば、夫はおとなしく謝ると思っていたが、予想を裏切り、夫は逆ギレ。俺の娯楽なんだから、いちいち口出しするな。稼いでいるのはこの俺だし、俺が俺の給料をどう使おうが勝手だろ。自分の稼いでいる給料以上を浪費しているのに、よくもまあこんなことが言えたものだ。私は印刷した共有口座の情報を見せつけ、ここからお金使ってるのは分かってるんだからね。ここは娘の教育資金や老後のお金を入れる場所って決めてたはずだけど。と言うと、夫はしばらく無言に。そして何を口にするのかと思えば、さらに予想外の発言をした。だからなんだよ。共有口座なんだから、俺が使ってもいいだろ。娘だってまだ0歳だからお金いらねえし、俺らの老後は年金があるから安泰。それに、もう貯金ゼロのババアなんて利用価値ゼロなんだよ。離婚だ離婚。早く俺の前からうせろ。まさかそんなことを言われるとは。結婚前、この人とならやっていけると信じていた私がバカだった。私は一つ大きなため息をついた後で夫を睨みつけ。ああ、いいわよ。離婚しましょう。その代わり、慰謝料はきっちり支払ってもらうし、親権は私が取って養育費ももらう。もちろんそれ以外にも、あなたや浮気相手の子にきっちり制裁を下してあげるから。と言い、家を飛び出した。娘を預かってくれているファミリーサポート会員の方の家に行く道中、涙が止まらず、着いた時にはひどい顔をしていた私。会員の方もさすがに私がひどいありさまだったため、家にあげてくれ、温かい紅茶を出してくれる。人に優しくされたのはいつぶりだろうかと思った。しばらくして私は落ち着きを取り戻し、会員の方にお礼を言って、娘を車に乗せた後、実家へと向かう。こうなることは予想できていたため、ある程度荷物をまとめて実家にも連絡をしておいた。娘にはこれからたくさんの苦労をかけてしまう分、必ず幸せにしなければならないと私は強く思いハンドルを握る。実家に着いてからしばらく、私は頻繁に弁護士と会って離婚などに向けて準備をしていた。
今回の場合はきちんとした証拠もあるため、こちらからする要求や請求はすんなりいくだろうと。もちろん娘の親権もほぼ 100% 私が取れるそうだ。そしてやっと準備が整い、私は夫と浮気相手でパパ活女子のあさみさんを呼んだ。まだ離婚してなかったの？マジめんどくさいんだけど。てか私、パパ活してただけで責められる点なくない？なんで私が呼ばれたのかも意味不明なんですけど。狂気のように長いネイルをいじりながらそういうあさみさん。パパ活をしているだけあって、といえば偏見になるのかもしれないが、普通の女子大生とは思えない派手な身なりをしていた。きっと夫以外にも貢いでくれるパパがいるのだろう。残念だけど、既婚者と肉体関係を持った時点で不倫になるの。騙されていたならまだしも、あなたは夫が結婚しているって知ってて関係を持った。パパ活はあなたにとってはビジネスでも、家庭崩壊を招いたら慰謝料を請求されて当然なのよ。自分より二回りほど年上のおばさんである私に注意されたのが気に入らなかったのだろう。あさみさんは眉間にシワを寄せてこう言った。は？うっざ。そういうのマジだるいからいいって。まあいいわよ。お金は他のパパからもらうし。で、いくら？ 10 万くらい？この子は一体何を言っているのだろう。他人の家庭を壊しておいて、たった10万で解決できると思っているだなんて。しかも自分ではなく他人に慰謝料を支払わせようとしている。この人とはまともに話し合いができないと判断した私は、夫に話題を振った。慰謝料や今後のことについては、すでに内容証明を送っているわ。だからあの請求に応じてくれるなら、それ以上訴えないし、私たちの関係は終わり。どうするの？そう言うと、夫は、まあ、払えばいいんだろう。俺は構わないけど、専業主婦で子持ちのお前は一生路頭に迷って、娘も苦労することだろうな。とたわごとを吐く。私のことはともかく、自分の血を分けた娘の人生も今後どうでもいいという感じ。どんどん夫への気持ちが冷めていくのを感じつつ、弁護士同席のもと話し合いは進み、ようやく離婚が成立した。役所には私一人が離婚届を出しに行き、これでやっと終わったと解放感で満たされる。内容をちゃんと理解しているかどうかは別としても、夫は自分で示談書にサインをした。これでやっと私はあのクズ男から逃れられる。そう思うと今日は最高に気分が良かった。そして離婚と慰謝料請求に合意をもらってから数日後、突然元夫から電話がかかってきた。よう、元気してるか？俺がいなくなってからお前、ニートで実家のすねかじってるんだろ？ほんと、情けないよな。暇なのだろうか。そんなどうでもいい世間話をするために、元妻に電話をかけるなんて。しかも、私にお金がないと勘違いしている元夫。そろそろ忘れているようだから、あのことを話してあげようと思った。あのことを忘れたの？まあご心配なく。私には結婚前の貯金が現金で300万あるのと、資産運用をしていて、別口座に総額1000万の貯金があるから。あなたこそ期日までにちゃんと支払うもの支払ってよ。そう言うと無言になる元夫。私にそれだけの貯蓄があるだなんて、きっと頭から抜けていたはずだ。なぜなら夫からしたら、私はお金のない専業主婦で孤独な存在だったから。あなた余裕ぶっててちゃんと総額いくら請求されてるか分かってなさそうだし。もう一回言うわよ。不倫の慰謝料が相手分込みで500万。養育費は毎月3万。それから共有口座の合流分200万をきっちり返してね。そう言うと元夫はぐちぐち文句を言い出した。いやいや、なんで慰謝料がそんな高額なんだよ。それに、共有口座のお金は共有財産なんだから、お前に支払う義務はない。やはり、ちゃんと示談書を読んでいなかったようだ。すべてそこに書いてあった内容だったのに、今更文句を言うなんて。だが、弁護士もいる前で自分で捺印もした以上、元夫はもう逃げられない。あら、結婚する前に私たちが決めた約束忘れたわけ？あなたが元奥さんと金銭トラブルで離婚したって言うから、共有財産を勝手に私的利用した場合、後から請求できるって契約書交わしたわよね。知らないって言うなら、こちらが持ってる控えのコピーでも何でも送ってやるわよ。そう言うと、
元夫はやっと思い出したのか、かなり焦った口調になって私に謝り始めた。いや、確かにそうだったけど、でも合計700万なんて大金払えねえよ。なあ、俺が悪かったし、土下座でも何でもするから減額してくれないか。頼むよ、美代子。今更謝罪をしたところでもう遅い。私たちの関係はすでに破綻しており、修復不可能なのだから。自分でサインしておいて何言ってるの？相手の分も支払うって言ったのはあなただし、養育費も正当な請求よ。もし滞納でもしたら裁判にするからね。そう警告して電話をブチッと切ってやった。それ以降も元夫からしつこく電話がかかってくるため着信拒否に。しかし今度はまた別の番号からかかってきた。元夫がしつこくて、それも元夫だろうと思っていたが、相手は意外な人物。ちょっとあんた、うちの両親や大学に言いつけるってどういう神経してるの？あさみさんだ。私は彼女の友人や両親などには関わっていないが、どうもパパ活をして慰謝料請求をされたことがバレてしまった様子。それを私が周りに言いふらしたのだと勘違いして電話をかけてきたのだ。後からトラブルになっても困るから、示談が終わったことを内容証明で送っただけですよ。もちろん、あなたが内容証明を送ることを承諾して、捺印した書類にある住所にね。それ以上のことは知らないし、自分で墓穴を掘ったとかじゃないですか？例えば SNS とか。そう言うと黙り込むあさみさん。彼女も元夫同様で、まともに書類を読まずにサインをしたに違いない。内容証明を送る際、アパートではなく一軒家の住所だったため、実家ではないかと思った。だが、彼女がそれを記載した以上、そこに送らなくてはならない。そして、弁護士事務所から郵便物が娘宛てに届いたことを不審に思った両親が、開けてこのことを知ったのだろう。あなたは悪いことをしたっていう自覚が足りないのだと思います。パパ活をするのは勝手ですが、人の家庭を崩壊させないでください。たとえお小遣い稼ぎであっても、やっていることは不倫と一緒ですから。では、お元気で。そう言って電話を切って以来、彼女から電話が来ることはなかった。それからしばらくして、元夫から700万の支払いと養育費が送金されるように。あまり貯金はなく、消費者金融や両親から借りて、なんとか全額工面したらしい。ただその過程で義両親にはすべてバレて、渡したお金を手切れ金として絶縁されたと。さらにその後、あさみさんのご両親からも弁護士を通じて連絡があり、面会することになった。幸い、ご両親はとてもまともな人で、示談で彼女が支払う分は元夫が支払ったというのに、200万を自分たちも出すと言い出した。そして驚くことに、あさみさんは妊娠していて、就職先の内定を取り消しになり退学したと。どうも元夫以外の人とも関係を持って、それで妊娠したらしい。私は当然200万の支払いはやんわり断った。善意なのだろうが、元夫が支払った分を受け取っている以上、これ以上もらうのも気が引けたから。そして生まれてくる子供には罪はないから、その子に使ってあげてほしいと伝える。お父様とお母様の誠意でもう十分ですし、彼女も人の親になれば、私の気持ちもきっと理解できるはずです。謝罪のお言葉だけで結構ですので、お孫さんのことをよろしくお願いします。そう言うと母親は泣き崩れた。それを見ていたあさみさんも、ようやく自分がしてしまった大きな過ちに気づき、私に誠心誠意謝罪。正直、あさみさんのことは許せないが、改心して謝ってくる相手をこれ以上責める理由はない。これっきり関わらないことを約束し、私たちは別れた。一方で元夫は聞くに耐えない悲惨な末路をたどっているらしい。やはり借金と毎月の養育費のせいで仕事は辞められず、毎日毎日重労働。離婚のことやパパ活のことはどこからか噂が回ってバレてしまい、会社に居場所はないと。だが辞めるに辞められない状況ゆえ、軽蔑の視線を背中に浴びながらせっせと仕事をしている。さらに怪しいところからお金を借りているという話もちらっと聞き、今後元夫に明るい未来はないだろう。またこの先、万が一娘が会いたがれば別だが、私が元夫に娘を会わせることはないと思う。
元夫はせいぜい自分がしてしまった取り返しのつかない過ちと罪悪感に苛まれて生きていけばいい。そう思う私は性格が悪いのだろうか。数年後の今は実家で生活をしつつ、働いて娘と高齢の両親を養っている。娘もすっかり大きくなり、意志を持って行動するが、父親に会いたいとは一度も言わなかった。そもそも父親の記憶もないからどうでもいいそう。片親で育てる分、私はこの子を必ず幸せにすると胸に誓った。